今回は周りの方の言葉とかメディアの情報とか、そういう日常にあふれかえっているいろいろな情報との距離感についてお話しします。一人間の一考えなので、カフェとかで近くに座った人の会話だと思ってゆるーく聞いていただけたら幸いです。毎日を普通に過ごしていると、とんでもない量の言葉が耳に入ってくるじゃないですか。家族の言葉とか友達の言葉、あと先生の言葉とか職場の方たちの言葉とか、あとはメディアとかの影響力のある人の言葉ですね。そういうものってもちろん全部の事柄に賛否両論があるから、真面目に聞いてるとちょっと自分の意見がなくなるっていうか、振り回されちゃうってこともあるじゃないですか。自分が勝手にですけど、なんか振り回されてるように感じちゃったりってあると思うんですね。で、そういう時に頭に入れておくといいなって思うのは、全部の言葉は占いなんですよね。誰も未来がわからない中で見えないものを予想して伝えてるっていう意味では全部占いなんですよ。だからもちろん当たる時もあるし当たらない時もあるし、そういう情報によってちょっとアドバイス通りに動いてみる人もいれば、がっかりして何もする気が起きなくなっちゃうこともあるじゃないですか、情報によって。で、占いもそうだし、洗脳って言葉も結構怖いイメージがあるじゃないですか。でもよくよく考えると、この世にある物事のほとんどは洗脳なんですよね。あれができる、これができない、それがいい、それじゃダメって、良くも悪くも誰も結果を証明できないし、でも堂々と言おうと思えば言えちゃうじゃないですか。何でもそうだって言い切れることもできるじゃないですか。なんでその占いとか洗脳がいいとか悪いとかじゃなくって、人の意見っていうのはあくまでその人の意見であって正確な情報ではないっていうことを必ず、当たり前なんですけど忘れがちなので、頭に入れておくこと、それが大事だと思っています。で、さっき良くも悪くも洗脳だっていう話をしたんですけど、いい意味で例えるなら、電波って目に見えないじゃないですか。電波に一番最初に気づいた方って、電波っていう単語がない時から電波の存在を信じていたわけじゃないですか。そういうのだって自分に自信はあっても証明できるまでは不安もあると思うんですよね。周りにない、そんなの見たことないって言われたらそりゃそうだし、まだ証明できてるわけじゃないから、もしかしたら本当にないかもって、思ってるやつとは違うかもって、研究をやめることだってできたわけですよね。でも今当たり前のように電話が使えてるっていうことは、その方が、その最初に発見した方が周りに何を言われても自分を信じて、自分自身で洗脳して作り上げてくれたわけじゃないですか。あるかないかその時点では分からなくても、自分でそっちのある方に洗脳したんですよね。だからこそ見つけることができたし、それを時代とともに活用することができたと思うんですよ。ちょっと電波の歴史はあんまりわからないので、これは例えとして聞いてほしいんですけど、そういうことだと思うんですよね。で、話は戻るんですけど、意見はただの意見であって、その意見を出した本人も意見ってやっぱ日に日に変わることってあると思うんですよ。だからその意見に自分が振り回される必要は本当になくって、本当にただ聞くだけでいいんですよね。
何でもそうなんですけど、例えば今までの自分だったら多数決の多い方の人間だと思って生きていたのに、時代が変わるごとに気づいたらいつの間にか少数派の方になっていってるっていうか、当たり前だって堂々と言われていたことが当たり前じゃなくなってたりって、そういうことってよくあるじゃないですか。場所が変われば真逆の意見が当たり前とされてるとか、そういうことも普通にあるじゃないですか。だから確かなものなんてないし、本当の意味で言い切れる事柄も何もないんですよね。だからみんな自分の意見を持っていていいし、自分も自分の意見をそのまま持っていていいと思うんですよ。自分の考えに大きな自信なんかつける必要なくて、みんな本当に今の自分が思っていることを、これは今の自分が大切にしている考えだってそのまま持っているだけでいいんですよね。本当は一日一日さらに情報を取り入れてブラッシュアップされてるから考えが変わっていくってことはあると思うんですけど、でもその都度その都度これが今の私の考えだって大事に持っていていいんですよ。世界に一人しかその考えを持っていなかったとしても嘘じゃないんだからしょうがないじゃないですか。で、自信がないと発言しちゃいけないとか発言しづらいって思ってる時って、他人の言葉がみんな正解に見えたり、違う考えを持ってる自分がおかしいんだって、そういう気持ちになってまたひっそり自信なくしたりするじゃないですか、静かに。でも最初に言った通り、めちゃくちゃ当たり前のことなんですけど、みんな未来も人の心も何も見えない中で好きなように発言してるだけなんですよね。堂々と発言してるから本当だってわけでもないし、もちろん間違えてるわけでもないし、逆に自信がなさそうだから嘘ってわけでもないじゃないですか。私はそういうのをビュッフェと同じだと思っていて、たくさん用意された情報の中からただ好きなものを好きなように自分に取り入れて、そのチョイスあなたらしいね、その盛り付けあなたらしいねって微笑み合うとか、それだけでいいんですよね。あなたのチョイスはおかしいとか、これも盛り付けなきゃダメなんて言い合っていても、もともと答えのあるものなんて一個もないんだから、よく考えたらすごく時間がもったいないし、もともとあったそれぞれの美味しさも軽減しちゃうじゃないですか。せっかく先人たちがとんでもない時間と労力をかけて試行錯誤していろんなパターンの料理を用意しておいてくれたのに、ちょっとずつ全部がまずくなっちゃうじゃないですか。だからみんながハンバーグを好きじゃなくたっていいんですよ。だし、ハンバーグが大嫌いな人と戦う必要もないじゃないですか。ただの好みだから。で、わざわざ美味しく食べてる人の前まで行ってハンバーグ食べてるなんておかしい、普通じゃないなんて言わないじゃないですか。戦うっていうことが好きな人はまた別かもしれないんですけど、でもその戦うのが好きな人に合わせて美味しくハンバーグを食べてる側がその戦いに参加しなきゃいけないなんてないんですよね。もちろん悲しんでハンバーグ好きをやめる必要もないし、全部ただの好みだから。ビュッフェで言ったら、その見た目はお皿の上に周りに納得されるようなものをきれいによそれることはできても、自分の味覚は本当の好みを分かってるし、ごまかせないじゃないですか。多くの人が美味しいっていう味に慣れることはできるかもしれないけど、好みでないものは好みでないですよね。みんながそう言うんだったらそうなんだろうなって、自分がおかしいだけか、自分の味覚がおかしいだけかって、感覚を麻痺させることはできるかもしれないですけど、でもそれはまた本心とは違うじゃないですか。食べてみて意外と美味しかったんなら
これも結構好きかもっていう発見もあるし、逆にずっと好きだったけど食べ過ぎてちょっと苦手になっちゃったとかでもいいと思うんですよ。あと今は好きじゃないけど年を取るごとになんか好きになっていくっていうのもあるじゃないですか。味覚が変わっていって、だから情報の取り入れ方とかもそういう感じでいいと思うんですよね。自分流に入れたり出したり変えたりオリジナル出してみて、人に発言するのもいいし、でも別に受け入れられなくてもいいし、ただそれぞれが自分の意見を大切にして人の意見も大切にしてって、そうやって当たり前のことを当たり前に感じられたらもっとみんな楽しめるし、もちろん悲しいニュースもぐっと減るんじゃないかなって思っています。このチャンネルではこういう人生のあるあるに対しての一人間の意見を発信しています。有名でも立派でもないからこその身近でリアルな話ができたらいいなと思っています。私の動画のどれか一つにでも共感できるような部分がある方は、多分ルイは友を呼ぶのルイだと思うので、友達の電話越しの独り言みたいな感じでのんびり楽しんでいただけたら幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございました。